りました。トッキーニひょう助の旅。今回はソフトバンクキャンプに来ました。今朝も見に行きましょレッツゴー。う。トッキーニひょう助です。福岡ソフトバンクホークスの宮崎キャンプ地へぜひ遊びに来てください。はい、時計さん楽しんできてください。楽しんできます。じゃあチャラリンコトッシー隊長だ。チャラリンコトッキーニひょう助だ。チャラリンコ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 。今日どうやった？近すぎ。ちょっとこじゃんけん。てーてれれ、てーてれれ、てーてれてーてれ、じゃんけんぽん。今日という日を楽しんでねー。